どうもアイトです。今回のアプデにより Android での録画のため、ゲーム内の音声はないです。例のラストワードは、全体のようですね。動かない大図書館の絵札酔いですね。ブティック降臨堂。二人の霊戦が一緒にいるのが、良いですね。72時間限定ガチャ。仲間一体は確定だが、正直、新規向けのガチャではない。提供割合はこんな感じだが、引いたところで、ピックアップ外のキャラが出てきそう。新規向けというが、まず課金しないと引けないガチャ。無課金では無理だし、ニトリ銀を課金していても、手持ちの神結晶の数によっては、引くのは難しい。新規向けならせめて3回引いたら、好きなキャラを1体選べても、良い気がしますけどね。新規も既存プレイヤーも、よほどのことがない限り引かなくて良いガチャ。推しキャラのピックアップやフェス限に、備えて、神結晶を、貯めておいた方がいいと思う。低ガチャを10連だけ引くよ。はい、ピックアップなんてあってないようなもの。いつも通りの結果ですね。今回は珍しく新絵札が、1枚も出てこなかった。絵札だけは10連でも割と、ピックアップのものが結構引けてたんだけどな。ルーミアと天使が実装されるまでは、こんな感じで、初回に10連引いて、あとはデイリー分を引いていくとするかな。とりあえず今回は、ここまで。ご視聴ありがとうございました。